どんてん。はい、どうも、フラントです。はい、今日はね、このね、R1200RS のね、紹介をします。まあ、今更何の紹介かって話なんですけども、もともとこの BMW のバイクっていうのはね、昔から長距離を走るのがやっぱり非常に得意とするバイクでして、やっぱりその、サスペンションの工夫だったりだとか、電子制御の工夫だったりだとか、まあ、そういったものをね、先進的に取り組んでいるということがあって、まあ、非常に走りやすいんですよ。で、やっぱりバイク乗ってる時に何が疲労するかっていうと、まあ、もちろん姿勢というのがありますよね。で、あとは、まあ、腰だとか、お尻だとか、手首だとか、っていうね、ライダーのまあ、疲労するポイントっていうのをね、うまくこう、それらを仕組みとか、電子制御とかでですね、かばってくれるような、そういう作りをしているんです。だから、まあ、この間もね、この RS で、まあ、1日1200キロ、1日ちょっと超えましたけど、まあ、1200キロぐらいを走って、日帰りですよね。どこも止まらずに、行って帰ってきました。で、まあ、翌日ちょっとさすがに体がバキバキになりましたけども、まあ、そんなにね、疲れたっていう、もうやりたくねえってことはないですね。で、まあ、1日1200キロっていうと、狭い日本、狭いと言っても、相当あるよ。相当あるけど、まあ、東京に住んでれば、もうほぼ端から端まで行けます。九州も行けます。北海道も行けます。まあ、北海道はちょっとフェリーを使わなきゃいけないですけど。だから、まあ、一日でとりあえず目的地にたどり着くということはできるバイクなんですよ。かっこ日本ですけどね。それでですね、このね、R1200RS に限ったことで言うとですね、このチルトアップスクリーン、こんなちっこいの全然効かないよっていう人もいるとは思うんですけども、ここの上と下でですね、もう全然風が違うんですよ。それが下がれば下がるほど、その風の巻き込む場所が変わってくるんで、本当にちょうど胸から下はね、守られる。そういうですね、作りになって、で、大きさ的にも最小限の作りなんですね。で、これが、R1200GS、陸の王者と言われております。あちらになると全く当たりません。本当にスクリーンが縦に長いからね。そして、この、まあ、BMW っていうのは、いろんな、エンジンはあるにはあるんですけど、基本的にやっぱり昔から伝統的に作られているのが、ボクサーツインエンジンと言われる、水平対向2気筒型のエンジン。ボクサーツインエンジンがね、これが、まあ、日本でいうとこの市街地、ストップ&ゴーの多い道路だったりとか、高速道路ね、こうやって、クルージングするような道路の走りだとか、どちらにも向いてるんですよ。で、並列4気筒とか、V 型4気筒のエンジンとかだと、もっとシュイーンって高回転がスムーズに回ったりする。で、その高回転のパワーでスピードが出るっていうのがあると思うんですけど、このボクサーツインエンジンはね、もうどの回転機からでも、まあそれはさすがにノッキング寸前じゃ無理ですけど、こういうね、前が詰まったって思った時にシフトダウンしなくていいんです。シフトダウンしないでもアクセルでぴょいとひねるだけで、それで追い越し加速が余裕でできるんです。だから、ほんとね、ちょっとしたこう、トラブルで、急制度しちゃったと思って、避けよう、ひょいって避けた後にアクセルガバッと開ければね、もうバビューンというようなぐらいで加速していくから。まあ、もちろんね、その加速の仕方は、
新型の SS の、本当に魂が後ろに置いてかれるような加速ではないですけど、まあ、必要にして十分な加速、まあ、必要にしてっていうのは、月領域でね、例えば後ろから煽られてきたと。で、煽られてきたから一旦避けると。で、避けた、車を後から追っかける。いや、そういう使い方しちゃダメだけど、それも十分できちゃう。なんせね、時速200キロ近く巡航していても、アクセル開ければ、ケツが、こう、ぐんと沈むような感じで加速をまだするというぐらいね、トルクを持ってるんです。最大出力は全然低いですよ。この R1200RS で、125馬力。このね、水冷型の、ボクサーツインは馬力はみんな同じなんですけど、言うて125馬力のエンジンなんて、もうそんなん下手すると600クラスであるじゃん。こうやって言われそうな感じなんですけど、そうですよね。600でも125馬力出てるバイクありますよね。でもそれって、まあ、4気筒なわけですから、高回転回さないとそのパワーが出ないわけです。だからトルクバンド、いわゆるパワーバンドというところに、回転を合わせないと加速しないですから、シフトダウンしなきゃいけないんですよ。いざ加速しますよって言った時に、シフトダウン、クラッチ握ってガンガンガンと、何回もクラッチをこう握って、よし加速ガキュッって言うとですね、しんどくないですかしんどくないです。ないかっていうか、それがバイクの操作だからね、それで当たり前だと思うんですよ。でもおそらく急制度、急に止まってから急加速っていうのはあんまりないと思うけど、それをしたときに、やっぱりクラッチ操作とか、シフトアップ、シフトダウンの操作、あとアクセル開けたときのガバッと開けちゃうとホイールスピンを起こすんで、その、角度をちょっとこう、回路をね、少し調整して開けるというようなこともね、まあ、しようとしなければ、まあ、要はちゃんと前に進んでくれないわけですが、この BMW の、ボクサーツインエンジンの場合はですね、まあ、この R1200 に限ってですけども、クイックシフターがついてるんで、もうブレーキをかけながら、もうなんかパニックブレーキじゃないですけど、こうブレーキってかけたときに、体が前のめりになって、もう、ハンドルから手が離れないっていうようなね、ことになってたとしても、クラッチ握らってですね、もう、シフトダウンができるんですよ。踏めばいいんです。踏めばいいというか、シフトペダルを下に踏んでいけば、ブレーキをかけてる状態でしたら、勝手にシフトが落ちます。で、まあそうなってる時に、まあブレーキをね、うわーっと思ってブレーキを急にかけるとなると、まあタイヤロックしますよね。で、まだ前のめりになりすぎますよね。ところが、この RS はですね、危ないと思ってフロントブレーキをかけると、リアブレーキも一緒にかけてくれるんです。いわゆるコンビネーションブレーキです。まあ、ホンダ車の一部でもそういうのがあるとは思うんですけども、なおかつクイックシフトのシフターがついていて、まあ、シフトアシスタントプロとか言うんですけど、こっちの製品名は、その要はシフトをアシストするために、クラッチがいりません。ABS もついてます。だからね、本当ね、パニックブレーキな時に、いや、クラッチも切んなきゃなんてことをしなくてもいいわけです。だから、すごい、安心感って、まあもちろんその、機能にね、頼りっぱなしもまずいんですけど、安心感があるので、まあある意味、こういうね、まあ、ツーリングじゃないですけど、動画で喋りながら走るっていうこともね、できるわけですよ。だから普通、まあ、よく喋りながら走って、集中力散漫ならないのなんて言われますけども、まあもちろん、慣れというのもあると思うんですよね。いろいろこう、なんていうの、喋るネタを考えしてたら確かに、いろんなところで注意持ってかれちゃうんで、それは危ないとは思います、自分でも。いざとなった時に、なんか人が飛び出してきたブレーキって言った時に、止まれないじゃ済まないわけですよね。それこそ炎上モトブルーが出来上がるわけで。いや、別に炎上しようと思って人は引きませんが、まあそういうね、まあ走るということに対して、
非常に特化っていうか、尖った、バイクだと思います。いやーだけどね、こう時速200キロ回ってる時に回転数がまだ6000rpm だからね。まあ、最もレブリミットが8750だから、そんなに上は回らないんだけど、DOHC のくせにね、そんなに回らないんだけど、まだ上があるんだとか思うと、ちょっと全開最高速テストをしてみたくなりますよね。まあ、それはもういずれサーキットでやろうかと思ってるんですけども。まあ、というわけでですね、まあ、この R1200RS、もうこれもね、旧型になってしまったんですけどね、もう新型は1250っていうのが出ちゃって、もうエンジンのパワー自身も違うし、排気量も違う。乗り味じゃねえな、そのエンジンのパワフルさが全然違うっていう風な噂を聞いてるんで、もう今度は乗らないぞと思ってるんですよ。もうね、乗ったらね、どうなるか自分がよくわかってるんでね。試乗したらいけないバイクナンバーワンじゃないでしょうかね。試乗するまで、バイク、特にこの BMW だから何か特別だろうというふうには思ってもいなかったし、今までどんなバイク試乗してもね、そんなにね、うわ、これいいわって言ったとしても、すぐ買おうなんていう気にならないよね。でもこれね、言っときますけど、これ私だけじゃないですからね。周りの BMW オーナーはみんな市場の罠にはまったって言ってますから。中には私試乗しないで買ってる人もいるとは思うんですけど。だからまあ、そこでね、それだけ、どんなそんなに差があるのっていう、思った、そこのあなた、絶対 BMW オーナーのディーラーには近づかないでください。そんなこと言ってるとね、ディーラーに怒られちゃうけどね。まあ逆にね、自分がバイクを本当に好きなのかなっていうちょっと疑問に思ってるような人、バイクねちょっと高いから買えないなとかいうふうに考えてる人、そういう人はね、やっぱ BMW ディーラー行ってください。でそこで、まあ外車ディーラーっていうとなんか敷居が高そうに見えるし、まあ行ったら買わなきゃいけないじゃないかっていうようなね気もあるかもしれないですけど、そんなことはないです。とにかく行って試乗してみる、もしくはカタログをもらって帰ってくる、もしくは相談してくる。相談っていうのもどういう乗り方してる人がいるんですかとかね、どういう楽しみ方があるんですか、これ、もしですよ、例えばの話ですけども、ローンを組んだらいくらですかとかですね、そういう話をね、ぜひしてみてください。例え話なんて全然大丈夫です。本当かよ。こんだけベラベラ喋ってもね、マイクがね、肩切り音で全く聞こえてないというパターンもあるんで、まあ、何度かね、取り直ししたりすることもあるんですよ。で、最終的には全くね、これ聞き取れないよ。でもこの動画使いたいって時にはね、字幕でごまかす。もうそういうパターンもあります。すいませんね、なんか私の動画いつもそういう継ぎはぎのような動画で。ほんとね、なんか綺麗な動画を作ってる人たち見るとすごい感心しますよ。じゃあ皆さんとはこの辺で動画をお別れしたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。フロントでした。新しいでしょう。